はい、皆さんどうもこんにちは、さくらチャンネルのゆあかさん。はい、今日のメイクが完成しました。うん、こんな感じです。はい、今日はね、何をやっていくかと言いますと、今日はあの障害者の方々、障害を持った方々が感じる偏見をどんな時に感じるのかっていうのを、まあ、個人的な意見なので、こう鵜呑みにしないでほしいんですけど、私なりの解析分析をちょっと聞いてほしいなと思って、今日はそんな動画にしたいと思います。はい、ということで早速やっていきましょう。それでは早速スタート。はい、ということで早速やっていきましょう。はい、今日はね、障害を持った方々がどういう時に偏見を感じるのか、私もこう身体障害と精神障害といろいろ持ってるんですけど、で生活の中でどういう時に偏見を感じるのか、自分の体験談も含めて話していけたらいいなと思います。じゃあね、私が感じる偏見の目っていうのが、まずは電車、あの通勤の満員電車とか、こう朝とかね、やっぱり車椅子は幅を取るので、すごくこう込みだと詰めなきゃいけないじゃないですか。でちょっとぶつかったりとかするわけですよ。でそうすると、うんっていう目で見られたりとか、一番偏見を感じると思うのがバスですね。そう、バスは運転手さんもそうですし、あの乗っているお客さんもそうです。そう、皆さん、私たち車椅子、私は車椅子なんですけど、車椅子に乗ってるとすごく嫌な目で見ます。はい、今はね、普段の移動とかこう外歩いてる分にはそんなに感じなくなったんですけど、こうやっぱバスとか電車っていうのはやっぱりちょっと偏見の目をね感じるかなって思います。バスは運転手さんがお手伝いをしてもらえないと私たちは乗れないので、でいちいち運転手さんが降りてこないといけないわけですよ。でお客さんからも早くしろよみたいな雰囲気を出されるわけなので、運転手さんもすごく手間がかかってちょっと面倒くさいなって思われがちな場所っていうか乗り物なんですね。こう自動でね、ボタンとかで出てくればすぐ乗れるんですけど、はい、はい、あと乗ってる人たちの目っていうのはやっぱり待たされるので、まだ発車しないのかよみたいな、そんな感じです。そう、あのね、私が偏見、なんかちょっと周りがこっち見てるな、ジロジロ見てるなって思い出したのは、小学生の高学年からちょっと私たち周りと違うなって思い出して、でなんかすごいこっち見てるなっていうのを感じて、やっぱりなんかこう障害をね持った人たちっていうのは、こう周りのね、あの健常の方々とはちょっと違う姿、あの外見をしていたりとか、こう周りとは違う、なんだろうな、歩き方をしてたりとかっていう方々が多いんですね。でこう周りと違う人っていうのはやっぱり受け入れにくい人間的な性質があるみたいで、なんか多数派の方々は少数派の方々をちょっと偏った目で見てしまうっていうのがあるらしいんですね。そう、やっぱそういうのでなかなか外に出にくい環境になってるかなってすごく思いますね。そういうのがちょっとあるだけで、あの、あ、外に出るのが億劫だなって感じてしまう障害を持たれた方々っていうのはいっぱいいると思うんですね。で私も一時期不登校経験したりとか、引きこもり1年ぐらい経験したりとかっていうのがありまして、すっごい悩まされました。うん、精神的に落ちてる時、すごいね、あの状態が悪かった時があるんですけど、すっごい心がはっってなりました。なんかバリアフリーを整えることも大事なんですけど、やっぱり心のね、バリアフリーを整えてほしいなっていうのがありますね。そう、偏見の目をねなくしたいっていう思いもあって、こういう活動をして、障害を持った方々が健常者にとってとても身近、私も普通に家事とかしたりとか、出かけたりとか、旅行に行ったりとか、この動画でいろんな動画上げてると思うんですけど、こう、あ、障害を持った方々も私たちと同じように過ごしてるんだなとか、そういう風に感じてもらって、偏見の目を少しでもなくしていきたいと思います。頑張りたいと思います。はい、ぜひね、応援よろしくお願いします。
はい、ということで今日はメイクから始まり、こういう偏見な目を感じるときはどんなときかっていうのをお話ししていきました。どうだったでしょうか。ちょっと参考になったら嬉しいです。はいはい、今日もね元気にいきましょう。ちょっとよかったなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次のさくらチャンネルでお会いしましょう。せーの、バイバーイ。